はい、皆さんこんにちは、イカミックスです。サクスペの、レンタルサクチャレをやっていきたいと思います。まあもう終盤に来て終わりが近いですけれども、もう本当土日くらいしかゲームをやる時間がないので、まあここでやっていこうと思います。とりあえず一人作って、でちょっと思ったのが、別にレンタルサクチャレでも選手って登録できるじゃないですか。で自分復帰してそんなにあの日数が経ってないので、手持ちがもう全然なくてね、もちろんあの店名のガチャも引いてないんで、まあ、これあのレンタルサクチャレでも全然あのパワチャレに入れる選手作れるんじゃないかと思いまして、今回は育成用で普通に作っていきたいと思います。なので独身術がもらえる養生と、心眼がね、もらえる、レイリーの追憶を入れてます。であとは天命キャラ3キャラプラスサポートに1キャラ入れて、サポートは、まあ、とりあえず彼女キャラにしてます。であとは、まあ、今回セカンドなのでなんとなく魔術師がもらえるナッチを入れてますって感じですね。まあこれでやっていきたいと思います。持ち込みはまあ普通に、ちょっと待って、普通にこれとこれでいいかな。 OK です。残り10回。でまああとね、ちょっと悲しいお知らせではあるんですけれども、サクスペのね終了が決定しまして、まあ、12月までということで、まあ、あの復帰してからねちょっと1年できない形にはなってしまいましたけれども、まああの終了までは、まあ、ちょいちょいやっていこうと思います。あ、ちょっとね課金はもうしない状況でやっていきます。で店名がもう全然わかんなくて、とりあえずどうする。コツがあるからコツにしよう。養生って何持ってたっけ、そもそもバント、まあ、コツはねそんなに入らない高校だよね。であとは要は玉ころは埋めていかなきゃいけないので、なるべく人がいっぱいいるところで練習するか。ここめっちゃばらけてんな、みんな練習が。で邪気とかは、まあ、あんまりなんか気にしなくていいような気がするんだけど、どうでしょうか。で溜まるところといえば、まあ、ここ。まあ、最初はね本当に球を意識して回収していけばいいような気がするんですけれども、いかがでしょうか。あ、ここ溜まるな、めっちゃ人がいるな。もう早速カロリーバー使っちゃおう。意外に体力はね維持できると思うんで、まあ、もちろんタックをね起こすために早めに強化も上げてはいきたいんだけど、だここも溜まってるんだよね。土ばっかだな、土っていうのか分かんないけど、ちょっとメンタル一回やっとこう。回復を兼ねて、まあ、編成にもよるけど、あの結構ポイント偏ったりもしちゃうからね。なんかいいところがないな。ここでいくか。あとこの玉って何入れればいいのかがねよく分かんないんだよね。どの玉の効果がいいんだろう。あ、めったりいけんな。まあ、回復兼ねていきますか。もともと投手、ここら辺のイベントとか完全に分かんねえし、手伝おう。何をやってんのか分かんない、体力下がった。うん、ここら辺が全く溜まってないな。ここもういけるか。次いっぱいいるな、なんか知んないけど。また余剰か。ちょっとバント潰してないけど、お、体力回復した、ありがたい、こういう時に。あ、で来て肩で、お二人いるのか。あと体力がないからちょっと水を連れてくるのはありかもしんないけど、水神様がどれだけいるんだろう、どこにいるんだろう。そもそもメンタルか、肩に持ってくるだけだったら2つ移動だからいけるっしょ。よし、ちょっとこれやってみよう。
こら辺の、ね、使い方もちょっとよくわかんないんだよね。まあ、お供え物を余らせててもしょうがないし。で、回復しました。捕獲を。なんとなく、一番上。おぉ、てか、このレイリー使うの初めてだからな。イベントが全然わかんない。接戦。ちょっと見てみる？精神が足りてないか。まあ、またちょっと。貯めつつ、まあ、あのこれもね回収しなきゃいけないけど、まあ、まだ初めの方なんで大丈夫ということで、まあ貯めておこう。え、これ何？あ、得意練習が来やすくなった。いいね。代わりの効かない仲間、これは古いならしい。あ、また来てる。あ、そう、なんかあと展開タッグでね、やっぱり経験点を増やしていくっていうのが基本にはなると思うんだけど、この神様をどうすればいいんだ。今21個、宝玉一覧じゃなくて、え、これどうやって見んだ。あ、これか。で、同じ宝玉持ってる人がいいんだよね多分。で、炎は全然ないから連れてくる必要なくて、土、土ってどういう効果？回収したお供え物の数に応じて追加経験って、お供え物とか全然なかったよね。あ、土。そうだよね。じゃあこれ普通にしちゃっていいかな、もう。わかんないっす、ここら辺が。で、浄化されて、悔しさを形にする。誰でも強くなれる。とことんやろう。さあさあさあ、ここら辺が全くたまらんな。人がいないな。ここ空いてるか。あー、こっちまだまだ評価マックスになってないんだ。ちょっと評価上げを優先させて、タンクも発生しないといけないからね。徳を積むために頑張ります。で、一応守備来て、だからこれは弾がないから展開ができなくて、人がいっぱいいるから回収するっていう意味で、まあやろう。で、そろそろさばいていかないと、経験点が溢れそう。で、この経験点もさ、なんか結局、もう基礎能力とか、全部上限突破するのがもう普通じゃないですか。だからなんかもうインフレがすごすぎてね、ちょっと選手にあんまりこう特徴が出なくなっちゃってるよね。打撃はすごいけど守備しょぼいとかさ、なんか足速いけどダイソー要員、足速いからダイソー要員とかさ、なんかそういうね、特徴ある選手を考えながら作るっていうのもいいとは思うんだけど、ここ空いてんの？空いてんのか。じゃあやるか。ペナントをやるわけじゃないからね。呼吸、まあ、なかなか難しいよね、こういうの。インフレをどうするか。で、肩はこれで一応あれか、埋められるは埋められるのか。回収もできるし。私精神が全然ないんだな今。牛若丸で、あ、肩が来て、ここはもういっかん、これでやっちゃおう。経験点だとこれめちゃくちゃ入るからね。で、支えられるもの、それが幼女の弱点か。で、開眼して、まあ、12月か。ここら辺も全くマジで全く埋まっとらん。あれ、これ埋まってんだっけ。あ、埋まってるは埋まってんのか。じゃあ OK で、パワーは大丈夫。やっぱ精神が全く足りてないな。精神ガチでないんだけど。精神タック練習をしないと足りなさすぎる。じゃあちょっと回収しつつ埋めて、
だ戦士にタックが来た時あれだな、神様を移動させようで、あ守備か、まあ、守備も精神は入るから、お一人邪気がそこそこか、身の形は多分邪気だよね、邪気が来たか、アムロレイ典型、あ払った邪気濃度結構邪気はあったと思うんで、ちょっと居場所を知りたいな。走塁ね、走塁ね、2つかで大丈夫。あと肩近いからこいつも回収しに行くか。よし OK、 これでいこう。6個消費。さあこれで溢れるものはなさそうなんでやります。弾はもうマジで6個突っ込んどかないとね、役に立てなかった。でメンタルどうなってんの、メンタルは大丈夫か。人がいない方ちょっとやる気がない。あこれ一気にたまんな、回収しつつ回収しつつ1800だってもう走力大丈夫だよ。牛若取るかってか、盗塁取って早球取って捕獲本も取っちゃおう。だってさ毒の盾ってさ基本的に全取りが基本になるからね、それ考えるともうマジどんな選手だよっていう。一番やりもまあ取っちゃおう。でかく乱、牛若取れなくなっちゃった、精神が足んねえんだ。まあまあまあいいや、別にしょうがない。よしこれで走塁埋まったでしょ。でやっぱり精神足りないんだよな。鶴瓶逆襲、彼女とかどうなの、なんかここは別にいなくていい気がするんだけど、邪気はそんなにないから、土と水か、土水がどうなんだ、水体力回復しときたいよな。土ってなんだっけ、あお供え物か、お供え物ってどんくらいとあんまりなかった気がするんだけど、お一人か、でも2つあるってことはそれなりに効果発揮するのかな。走塁にいるのはちょっと遠いな。和田水はどこにいるのか分かんねえかんな。あーでも走塁かー、でいや普通にやるかじゃん。でもうワンメンタルでいく。でもこれでだいぶん、何これ一緒に行ってから決めよう。初詣にはまあ一応行っておいて、まあ少しでも経験点を稼ごう。10とかなんかね、昔はもう4つ10あって結構いいじゃんみたいなあれだったけど、これはそもそも溜まってない、ここも溜まってない。埋められるとすれば、まあここかな。じゃあちょっと埋められるだけ埋めておこう。ささやき、これはコンボか、ん粘土、ちょよくわかんねえ。カット打ちで来てるけど、お供え物がめちゃくちゃ回収できんな。まあ、ここでまあ埋めていきますか。ポイント回収プラス埋めっていう感じで、でじゃあミートてか敏将がめちゃくちゃ余ってんな今のところ。敏将をさばいていかなきゃいけないのかって、どうするじゃん。精神がないから、だからあともうさ差別化するとすればさ、集客力と格だけじゃん。要はだってみんな基礎能力マックスで、で基本的に特能も全部持っててってなると、もう格だけしかないじゃん、格と集客力だけ。そこがねなんかちょっとねって自分は思うんですけれども、いかがでしょうか。これ外れちゃうんだよな、1って全部1個ずつあれだよね、持ってかれちゃうんだよね。だったらここ埋めておくか、いるし、てか監督評価って結構必要なんだよね、ある程度気にしとかないと。
いけなかった気がする。汚れもリリース、体力回復したいけど調べるのもめんどくさい。打開メンタル1個だけ。一応いるはいるのか。で2つか。どうしようかね。ここでちょっと敏捷3000いってるし、そもそもちょっと待ってね。1234、ここで300くらい使ってるか。いや一回カロリーバー使っちゃおう。でちょっとなるべく埋めよう。経験点まあかなり出るよね。ここで体力回復できないけどメンタルが埋まるか。これでよしよし、 OK、 ちょうどいい時に来てくれた。回収もできたし、ローボール切ったで、さらに回復。悲しい。で肩どうなってる。あ、邪気5か。邪気が結構溜まってんな。あれ邪気って誰だっけ。なるほどなるほど、よくわからん、よくわからんけど基礎能力上げとこう。これで精神と敏捷がまあちょいちょいちょいね、さばいて3とか10上げるのに、だって30とかしか使わないんでしょ。もうこれでマックスだからな。さてでは24個あるんで、まあ、ちょっと行ってしまうか。土お供え物か。火雷、あこれ かこいつはもう確実に肩に持ってこよう。これ6個使うな。じゃあこれでいっか。これでいこう。この選択肢がいいのかよくわかんないけど、浄化。分析したいが良かったんだっけ。これ失敗だったよね確か。で守備は、守備はそもそもまだ溜まってない。でここは人がいる。で埋まってる、埋まってる。ここが埋まってなくてちょうど埋められる。ここも埋まってないのか。回収しようじゃあ。よしよしよし、ここで回復してくれたのが結構でかい。だからサポートで回復してくれるのがねでかいよね。で切磋琢磨、カンパでいる。邪気はそんなに溜まってないからな。雷あるけど、土はお供え物か。お供え物2つか。どうなんだろうな、ここ人がいっぱいいる。うん、じゃあそうすると打撃を1回埋めておくか。メンタルってどうなってたっけ。メンタル埋まってんだよね。でこれどうすればいいんだ。あまだか。いやなんもない。回収してもなーって感じだしな。メンタル一回取った。さてここで、あ打撃埋めといてよかったーっていう感じ。なんか本当かよっていう。邪気どうなの。2112だったらいっか。水神様が今どこにいるんだ。水柱守備か。ちょっと遠いな。どうしよう。回復したい気がするけどな。12か。まあいいや、やっちゃおう。今のこのお供え物の数がどうなのかっていうのもなよくわかんねえんだよな。これ溢れんな。溢れるから結局精神足りてないんで格上げていくしかないよな。格じゃねえ、集客力か。はい。でこれは回復してくれるでしょ。 OKOKOK って入れてくれたでしょ。遊撃手ショートがある。あで守備が来て、邪気はどうなんだろうな。そのどのくらいでやればいいのかってよくわかんないしな。
1個で動かせるんだったら行こう。筋力ちょっと遠いな、諦めよう。確かにあんまり落ちてないな。そろそろコツも回収しに行くか。今回別に二次得とかはないからね。アベレージヒッター、パワーヒッター、コツあるやつだけ取ってきますか。あといつものしょぼいやつ今さら取るっていうね。ロールヒッター、 S キラーもまあ取っちゃおう。金徳取ったやつは取っちゃおうか。高速チャージ、ゴム収集、プレッシャーラン、鶴瓶3になってんの、逆襲、ささやき、基礎、切磋、接戦、スイープ、カンパ、あ、牛若、ショート、カット、で肩にいて、守備にもいるけど、まあまた埋めていくっていう感じか。で筋力に来てんな。さてさてさて、これはまた近い、なんか全部ばらけてるから近くにいる神様を呼ぶか。ソウル近いな、ソウルだけ近いか。1でいけるもんね。ミノカグツチ様がどこにいるかわかんねえんだよな。2個使ってっていうのはちょっとこいつ遠いよな。まあこれでいきますか。しかもこれさ、体力減ないっていうのがいかれてるよね。ただでできるっていうか、チャンスボール。カフェ中毒、追いかけよう。体力回復するっけ。なんかどっかでパワーヒッター手に入れられたような気がするんだけど、なかなか精神来ねえな。あんまり埋まんない。いやどうなんだろう、ちょっとずつ埋めていきますか。じゃあここは埋まってる。そうだね、筋力じゃなくて打撃か。打撃をちょっと埋めるか。そのためにはまたもうまた分かんねえよ。筋力が大量に余ってるのか。じゃあ集客力20くらいにして回収して、よしよしよし。相談しよう。何を相談するかわからん。お、やった、体力上がった。あ、で走塁来て1100、土がいっぱいいるな。かなりちょっとやりたい気がするけど場所がわからん。16個か。守備か、ちょっと2度になっちゃうけど。で、お供え物は10個。いつ補充されるんだっけ。で、これで払って、うん、やっぱ1200とかめちゃくちゃ入るな。これうまくいけばパーヒット手に入るんだっけ。なんかもう忘れた。カッターが埋まってないのか。ここめちゃくちゃ埋まるな。てか溢れんな、筋力の溢れとか。どうすればいいんだ。取れるもん取っていくか。対ストレッチャンスボール2だ。4番、一発逆転、コブも取っちゃおう。打球伸び、ちょっと今技術少ない気がするから置いとくか。インかアウトかって言ったらいいんだよね。よし、これでいこう。で、どこだっけ。あ、ここか。これでサポートが発動してくれれば多分埋まるよね。お、埋まった。しかしってなってなかった。あれ、なんか欠片があったから。空気を読もう。センキュー。なるほど。お供え物が大量に回収できるな。あ、ここ埋まってない。もう埋まってない。じゃあここ回収しつつ、5月か、
8月の1週でこれ終わっちゃうからね。いいかも。で、4番ショート、これは一生任せで、監督評価がなければ全然自分でやるけど、ここはもう監督の評価上げだからね。練習試合はもちろんね、1点でも多くっていうのであれば自分でやった方がいいけど、ちょっと時間がね。これ下で大打撃になるのかな。カンパだし違ったレイリーちゃん、お供え物ばっかり、いやあんまり埋まんないな。ってことはここか。あ、筋力が溢れてんな。これで川ひたか。なるほど、ちょっとイベントが多くてさばきれん、さばききれん。あんまり技術使いたくないからこれでいいか。格を上げていく。精神も足んないっちゃ足んないからな。500くらいは残しとくか。そうするとやっぱ海岸しよう、経験点をさばくための海岸。これと印象で、まあもうなんか割と何だった、情熱得るか。筋力使うやつがいいな。不動の4番、全然4番にならないと思うんだけどやっとこう。さてそっから打撃は埋まっております。筋力が埋まっておりません。走塁は全くで、人がいない。じゃあこれを筋力を埋めておこう。もう筋力いらんけどな。こいつ何してんだ。カット打ちで埋まってないんだよね。とにかく埋めることを優先しよう今は。でまた筋力さばかないといけないから、何、中学時代副作用とか言ってるけど、大盤クロス進化。埋まってる、ここ埋まってる、埋まってる、埋まってる、埋まってないけど人がいない、埋まってる、埋まってない、埋まってる、埋まってよ埋めよう。で、あ、メンタルようやく来たわ。お供え物2か、邪気もあるか。お供え物筋力か。12、身の隠し様どうする。ちょっと行くか。走塁か、ちょっと対局になんな。3、待って、こっちだと、あ、どっちも3か。まあいいや、やろう。もうだって6月の2週でしょ、取っといてもしょうがないもんね。やりまーす。あと回収もしていかないとな、そろそろ。埋めるのはもうそろそろあんまり気にしなくていいかな。まあめっちゃいいってなったら埋めてくけど、回収は回収で考えないといけないから。どうしようどうしようどうしよう。じゃあここでっか。1138、また溢れそうだな。取れるもん取っちゃおう。怪我しにくさ。内野流し固め、大盤初球、チャンスメーカー、はいはいはい、ここら辺。ちょっと待って、レーザービームはいらない。これで、あ、まだ全然取ってねえわ。あ、技術足んね。独身取ろう。で不動の4番、シンガも取れる。これで一応
全部あれか回収したか。でこれで普通に技術回収してでサポートで埋まって、メンタルはダメ。ここいけんな。肩どっちがいいんだ。近い神様を一人呼んでくるか。全然わかんねえこの角土はちょっとあんま呼びたくねえんだよな。減っちゃうから。13個か。んどうなってんだ。だから身の角土様はいないんだよ。攻撃一覧で走塁にいるからご移動してもらおう。でこれ肩にご移動してもらえばいいのか。ちょっと1だけど、まあまあまあしょうがないでしょ。これまあ落ちた数はそんなでもないけど。で7月1周、ここはもうマジでいけるっちゃいけるか。まあ、これは最悪回収だからな。埋められるな。メンタル回収1つ埋めておくか。でショート、経験点のために普通にやろう。で精神足んねとか言っときながらさ、全然足りてるよね今。試合はサクッといっちゃいます。心眼フォーク、ここかダメだじゃあ経験点どくらい入る。あ、まあ、ここで45か。で守備が来てんな。呼び寄せるかこれは。じゃあまだ600残ってんだ。あのおこぼれもなくなっちゃうからね。でこれもう見るしかないよ。で守備に近い人、水がない、雷、いや遠いな身の隠し様。あとは土、あっみんな微妙な距離だな。邪気がどんくらいあるの今。微妙な邪気だな。誰か一人しかもう呼べないよね。身の隠し様、練習時間だから、ちょっと待って2か2邪気、まあいいや2邪気でいくか。1、2、違う違う、遠いわ、筋力は遠いわ。1、2、あれ、いたよね。ちょ、待って、砲撃一覧で、いるな、5個。これ、1回やっとくはやっとくでしょ。まあまあまあ、落ちる数はもうしょうがない。で、さ、筋力が来て、これもどなたか呼び寄せられる。いやもう落としてもしょうがないっちゃしょうがないのか。だからまた格精神がいっぱいあるから格上げられるわこれ。25で精神ここで回収できるでしょ。いくつ落ちた。1200とか。あと1回だからもうこれ練習で回収できるとこだな。天明優勝決めました。オッケー。5点も取られてたけどね。で次がもうラスト練習というかもう実質的なラスト練習だから、まあ、特に来てない。んーちゃん回収できるの679あんな。すごい1100ある1100の筋力どうしろっていうの。600、800、900、1000、あでもこれも1000近くあるな。でこれ1500くらいあるか合計で。経験点だけ目指すんだったら、でもマックスでさ結局溢れちゃうからさ使い切れなそうだよね。1121も減らさなきゃいけないんでしょ。無理だ。じゃあこれ
で、いざ満開の時。これって最後に来るんだっけ、絶対。で、祝福。で、もうなくなっちゃったから、もうマジで。しょぼいよね。60、70。何がいいんだ。これにしとこう。1回くらい精神挟んで練習かな。ここで74で1回メンタル挟んで、いや最後に練習する。もうタックが来てるから、じゃ足りてなさそうな。こっちで最後に精神タックが来るかもしれないからね。で能力アップで筋力か。じゃ開眼しよう。また300さばけるからね、これで。で、100くらいにしとく。で、できれば筋力。あ、これいいじゃん。伝説の引っ張り屋とかってダメだよ。降格法あるんだから。精神的支柱。どうする？引き直そう、最後。無駄なのが来る可能性だね。一発逆転を悪くない。でそこから一発逆転を祝福の回収しよう。もう祝福とかカリスマとか効果が分からん。90さあメンタルには来てない。まあ怪我してもしょうがないしね。メンタルやるか。で最後結構くれるから、例によってある程度残しておくか、残しておくじゃなくて減らしておくか。1000あれば大丈夫だよね。はいはい。こんなもん。技術めっちゃ使ってるの。まあ技術は使っちゃっていいのか。だから敏捷が両方使うんだよね。まあ、筋力も両方使うけど、筋力はあるから大丈夫。そうすると、あ、でも60くらいか。いいや、これで。わからん。あれ最後ってどこ高校だっけ。お待たせいたしました。全国の頂点を決めた戦い。サイキッカ高校てか、サイキッカ高校って出る。1塁という場面で出なそうじゃない。投げた。1球のストレート空振り。思い切って振っていきま、普通に振り遅れた。投げました。打った。これは強烈。なんかもう新しいシナリオは追加されませんって書いてあったけど、それって要は7月でパワーストーンの販売が終了して、パワーストーンの販売が終了したらまず新キャラは出ませんという風になって、で新シナリオはもう出ませんってなってるけど、それもあれかな、今の段階で新シナリオは出ないのか、パワーストーンの最終発売日の7月をもって新シナリオは出なくなるのか、ちょっとそれがもう一回読んでみないと分かんないな。先頭バッターは滝口。ここまで全打点を叩き出して、か最後のガチャってなんか、あ、負ける、分かった、全ぶっぱするか。7月なんてもう遠くないよね。もしかしたらこの天明高校が最後になるかもしれない。じゃあ天明キャラ取っといた方がいいのかなっていうのもある。これみんなクリックかんね、基本的に。あの子だけくんないのか。あ、でもあの子入れてないからだ。サポートキャラだからだ。で、4万6000。めちゃくちゃ経験点出るよね。4万とか。あの、ちょっと、一番最初やった時5万出たんで、まあ、今回はね、編成がどうしても独身術、余剰とか入れてっていう話だったから、あれなんだけど、まず精神使い切りたいっちゃ使い切りたいけど、敏捷が少ないから、技術を使い切りつつ、技術が足りなくなったら敏捷みたいな。これが限界だよ。で全然強身体でよくない。で積極でよくない。でチームプレーも丸でよくない。で人気者。もう何にもなんないっしょ。どうにもできないよね。スタミナだけ上げる。無駄に。はい。で、お、PE7 かめちゃ強いわ。俺のチームの中ではマジ一番強いわ。
じゃあ普通にレギュラー入りですね。PE7 あれこれどこだっけ。あ、そういえばさ、なんかサブポジみたいなの手に入れたけど何も活かしてなかったな。余剰のやつ遊撃手か、あ違った、サブポジ俺遊撃手で普通に遊撃手の選択を使用したのか最初の設定全然覚えてないの。じゃあ遊撃手組んでいきましょう。というわけで完成です。これ PD も普通にさ、レンタル作者で PD も見えるよね。あと点数で結局さ、もう金徳とかじゃないと思うんだよね。もういかに経験点稼いでさ、もう格とさ集客力上げてさ査定伸ばしていくっていう、なんかそんな感じになっちゃってるから、まあね、どうなのかなっていうのはちょっとあるんですけれども、とりあえず経験点の出る高校ではある。ただ天命キャラはやっぱりいた方がいいのかなって思いますね。自分 1,2 回しか自分のデッキでやってないんですけど、もう普通になんか3万くらいだった気がするからね出て、まあ、それ考えるとやっぱりキャラをどれだけ持ってるのかっていうのが勝負を分かつ感じになると思います。まあそんなところで今回のレンタル作者では終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価していただければ幸いです。